がわからないんですけど。で今回初めまして、の方もいらっしゃると思うんですけど、このニアリースーパーホストっていうグループを立ち上げさせてもらって、オーガナイザーやらせてもらってます健太郎と申します。ちょっと天候が悪い中あとすみません、なんか地図がだいぶ行ってないとか迷惑があったと思いますけど、本当来ていただいてありがとうございます。で最初にちょっと僕の説明と自己紹介とそのニアリースーパーホストなぜ立ち上げたのかっていう経緯とかちょっとお話しさせていただいてから、始めさせていただこうと思います。簡単に言うと僕自身が最初やっぱりスーパーホスト、かつてスーパーホストだったんですね。でもやっぱこう物件数が今僕が持ってるのがリスティングが6件あるんですけど、最初やっぱ 1,2 件ぐらいやってた時は全然スーパーホストどんどんレビューも良かったんです。っていうのはやっぱり一軒一軒にかけられる時間とかお客さんにこうかけられる時間とかがやっぱりあったんで、それだけ注意もできてたと思うんですけど、やっぱりリスティングが増えるにあたってどんどん評価が落ちてきたりして、でその時ってやっぱり周りにそんなにホストさんとかのお友達とかもいなかったんで、あれどうやってやってんだろうって思ってたんですね。で見させていただいて、今回実はニアリースーパーホストっていう僕が持ってるグループがあるんですけど、それの姉妹グループと申します。完全にもうお姉さんグループである、スーパーホストオンリーっていうグループがあります。でなんでお姉さんのダメこちら男と3人で集まって姉妹グループって言っちゃダメですかみたいなあるんですけど、合同の、初のミートアップっていう形にもなってます。で、ここのグループのオーガナイザーである僕は健太郎です。よろしくお願いします。で、スーパーホストオンリーのオーガナイザーを務めていただいているトモさんと、ジャックさん。お願いします。で、トモさんはこの前日本に何ヶ月ぶりぐらい2ヶ月ぐらい海外にいられてたんですけど、すごいのがその2ヶ月の間完全遠隔で日本でホスティングをやられてたっていうものすごいスキルを持ってる人なんで、よかったらその辺のこととかもこの後にQ&A の時間を取ってますんで、よかったらノウハウをいろいろ聞いていただければと思います。でジャックさんはFacebook の方で、Tips っていう、Airbnb をやるにあたっての小ネタ、あとはもう本当ニュースに関するニュース全般も結構 Airbnb のことってじゃあ誰に聞けばいいのって言ったらジャックさんに聞いた方が一番早いんじゃないかっていうぐらいかなり情報の宝庫なんで、細かい部分とか今どういうふうにAirbnb が向かっているのかとか、そういう部分とかすごい詳しい方なんで、よかったらその辺も後で聞いてみてください。あと電子書籍の方で、Airbnb 僕たちシリアル起業家っていう書籍を今度そうです、4月31日にAmazon の方から出されて、で多分皆さん結構ご存知だとは思うんですけど、この Airbnb っていう僕らが使ってる母体っていうのが3人の創業者からなってるんですよね。でもともと実はこの人たちっていうのがシステムエンジニアとかそういうわけではなくて、でデザイナーさんですねあって、ででも正直なところ言えばデザイナーとしてはなかなかこう日の目を見ないというか、きつかったみたいなところもあったんですけど、もともとなんかデザインスクールで、その起業家精神みたいなのを学んでて、でみんなはデザイナーとして活躍するんだけど、創業者たちの3人のうち2人がその同じ大学生で大学に行ってて、そのお互いに起業家精神があるということで意気投合して、でその後にエンジニアと運命とになってっていう簡単なストーリーです。
なんかあれですよね、サンフランシスコでデザインカンファレンスがあった時に、なんか結構そのサンフランシスコ中の宿が全部ホテルが泊まれなくなっちゃったんでっていうのがきっかけで、まあ、この Airbnb の本当最初のひらめきですよね。まあそのひらめきがボンってなって今こんな海渡って大陸を渡って僕らがこんな使ってるっていうところなんで、まあぜひまあ、僕らが実際これをやってるルーツのところなんで、まあ、本当に読んでいただければ絶対になんかヒントとか新しい気づきとかあると思うので、ぜひその辺も事細かく書いてると思うので、よかったらぜひ読んでください。で、はい。で、まあ、今回の、趣旨なんですけど、今回は、まあ、ゲストから見たおもてなしということで、実際僕らいろんな形を持ってホスティングっていうものを行ってると思うんですよ。お客さんを迎えて、まあ、おもてなしですよね、やってますけど、まあ、実際にその僕らがやってると思ってるおもてなしっていうのとゲストが思うおもてなしっていうのがやっぱりこう違ったりするんで、星が減ったりとかするとは思うんですよ。まあ、これが、まあ、実際、まあ、温度差が一緒で、まあ、向かってるベクトルも一緒であれば、まあ、ずっと5つ星であったりっていうことになると思うんですけど、なんで今日は、そういうゲストさんから見たおもてなしっていうのをテーマに、まあ、みんなでお話し合いをしていければと思います。で、今日のちょっと、進行としては、まず僕とジャックさんとトモさんの方で、事前にお客さんというゲストさんに数名にアンケートを取らせていただいてます。はい。で、まあ、そのアンケートの内容も返ってきてるんで、そのアンケートの内容を、トモさんが集計してくれてたんで、それをもとにまず最初に、お話し合いをしていければなと思います。で、そのアンケートの内容というのが、まずロケーションの星をつけるときに、まあ、どういった基準で星をつけてくれてるのかっていうところで、まあ、2つ目がこれがプライスですね。まあ、同じく、まあ、プライスっていう部分で、まあ、値頃感、まあ、多分ここが一番このお客さんにとってその期待値と現実、ここの差が出てくるところだと思うんですよ。で、ロケーションに関してはちょっとアンニュイなところがありますよね。何をもってやっぱつけられてるのかっていうところがありますし、逆にここがお客さんがどういうところを気にしてるのかっていうのを知ることができれば、まあ、例えば事前にリスティングの内容とかに、まあ、自分らが表記しておければ、まあ、なんとかこう星が下がることを回避できるのかなっていう。で、まあ、このまず2つの質問をさせてもらって、で3つ目は一番宿を選ぶにあたって一番あなたが要求することは何ですか。まあ、例えば一番欲しいもの、一番基準とするところですね。何をもって宿を決めてますか。で、一番最後4つ目の質問が、まあ、Airbnb のこのシステムに対して、システムとかこのあれですね、母体に対して何かリクエストをしてもらいたいとかっていうのがありますかっていう質問を、投げて、で、まあ、そのアンケートについて、まずお話をしていければと思います。で、まあ、その次に何でしたっけ、Q&A を、まあ、皆さんで、まあ、グループに分かれてでも、僕、ジャックさん、トモさんで分かれて、まあ、いろいろ Q&A やっていったり、あと今日は他のグループのリーダーさん、オーガナイザーさんも来てるんで、かなり、はい、スキルの高い人たちがいるんで、どんどん本当質問してもらって、今日できる限りなんかこう抱えてるちょっと自分が疑問に思ってる部分とか、これはちょっと問題かなとか思ってる部分とか解消していければ、すごい、まあ、そこを持ち帰ってですね、本当にいい、まあ、ポスティングにつなげていっていただければなと思います。はい。で、その後に、まあ、一応5時に、うちに泊まっていただいているゲストさんが香港からのゲストさんなんですけど、ご家族で、質問を投げかけて、答えていただこうかなと思ってます。で、まあ、結構僕としてはすごい怖いんですけど、まあ、
その今のリスティングのいいところとか悪いところをもう直接聞いてみようみたいな、まあでもそれって結構逆に本当にざっくり言ってくれた方が次につながるんで、はい、いいかなと思いますね。やっぱり僕最初やっぱ星が減ってったりするのとかすごいやっぱり不安がいっぱいあったんですけど、今思えば逆にそうやって素直に正直に答えてくれたお客さんゲストさんたちがいるんで、やっぱり自分が改善しないといけないなっていう気持ちにもなったっていうところもあるんで、まあ今となってはすごい感謝してるんで、やっぱそういうところをしっかり自分の中見直していければ絶対的に星は増えていくと思います。はい。で、これからまず、まあ、皆さんでですね、初めての方々もいっぱいいらっしゃると思いますので、一人ずつ、自己紹介の方よろしくお願いします。